職人の手作業とか大量生産が可能な時代にバカなの？ゴミはいらないんだ。ボツね。俺のプレゼンを聞き終えるなり、取引先の新入社員が鼻で笑った。あまりにも失礼な物言いだが、それを注意する社員はいない。彼が社長の息子だからだろう。それじゃあ会議終わり。ゴミはこっちで捨てておきますね。そう言って試作品をわしづかみにしてゴミ箱に向かって投げつける。信じられない行動に頭の中が真っ白になり身動きが取れない。そんな俺の横を新入社員はギャハハと愉快そうに笑いながら通り過ぎ部屋を出て行ってしまった。一人取り残された俺は我に帰ると同時に急いでゴミ箱に駆け寄り工場のみんなと完成させた試作品を拾い上げる。そしてなんとか平常心を装い会社を後にする。絶対に後悔させてやる。胸に渦巻く悔しさと怒りに両拳を握りしめながら俺は強く誓ったのである。俺の名前は青木良平。小さな町工場で働き出して十数年になる。少人数ながらも高い技術で評価を受けている工場で特殊加工など他社では難しい部品製造などを求める企業との取引もあり、毎日忙しい日々を送っていた。そんな中でここ1年ほどは工場の仲間たちと一緒に新しい製品の開発にも取り組んでいた。よし、この加工が終わればやっと完成だな。その試作品ももうすぐ完成しそうだ。以前から親しくさせてもらっている大口取引先の担当者には試作品ができたらぜひ見せてほしいと頼まれている。俺はどんな風にこの製品をプレゼンしようかとワクワクしていた。やっと納得のいく試作品が完成し、プレゼンの準備も万全だ。いよいよ大口取引先へ持っていこうという前日、先方の担当者から連絡が入った。申し訳ありません。明日のプレゼンに私は立ち会えなくなってしまいました。何があったんですか？急なことに俺は驚き、思わず声を上げた。周りにいた同僚からの視線が集まる。担当の斉藤さんはいつもハキハキしていて、明るい笑顔が印象的な青年だったが、電話の声は沈んでいて、どこか緊張していた。それが、急なんですが、一身上の都合で退職することになったんです。強い無念が感じられる落胆しているような声。理由を聞けるような雰囲気でもなく、俺は驚きとともに何と声をかけようかと迷った。明日のプレゼン会議は別の担当者が対応することになっています。本当に立ち会えなくて申し訳ないのですが、青木さんが準備してくださった試作品ですからきっと大丈夫です。頑張ってください。どんな理由があったにせよ、急な退職は相当大変なことだろう。それでも斉藤さんは俺を励まそうと、最後は幾分明るく応援してくれた。わかりました。大変残念ですが、明日のプレゼン頑張ってみます。先行き不安ではあったが、俺はもう一度気を取り直した。翌日、いよいよ試作品を持って取引先へ向かった。まずは受付に向かったのだが、そこで早速、どうも様子がおかしい気がした。いつもはスムーズに中へ通してもらえるはずが、今日はロビーで待たされることになったのだ。しかも、しばらく待っていたが誰も現れない。もう一度受付の方に聞いてみようかと思った頃、初めて見る男性がニコリともせず現れた。新入社員だろうか、かなり若い。青木さんですか？はい、そうです。斉藤さんから聞いています。担当の筒井です。筒井さんはボソボソと名前を告げ、軽く頭を下げた。筒井という名前には聞き覚えがあったが、すぐには思い出せなかった。はじめまして、青木と申します。どうぞよろしくお願いいたします。筒井さんは新入社員の方ですか？まあ、新入社員ではあるんですけど、
俺、社長と同じ名前でしょ？ああ、そうですね。道理で聞いたことがあると思っていました。言われてやっと思い出す。筒井とはこの会社と社長と同じ名字だ。息子なんですよ。次期社長になる人間なんで、あんまり新入社員とか言ってほしくないんですよね。俺は曖昧な笑みを浮かべ、うなずくことしかできなかった。長く待たされたこと、彼の態度や言動を若干不快に感じてはいたものの、試作品のプレゼンを聞いてもらうまでは我慢しようという気持ちで、おとなしく会議室までついていった。会議室には数名の開発部の社員が待っていた。以前、斉藤さんとの会談の時に同席していた社員さんも座っているのが見える。俺は知っている顔があることに少し安心し、早速プレゼンを始めた。熱心に聞いている社員さんも数名いたが、筒井さんに関してはわざとらしく咳払いをして、終始興味のなさそうな態度をとっていた。正直、気分の良いものではなかったが、それはなるべく気にしないように努め、ようやくすべてのプレゼンが終わった。はい、ボツで。まるで初めから言うのを待っていたかのように、質疑応答も待たず筒井さんが言い放つ。会議室の中は一瞬、水を打ったかのように静まり返った。ちょっと待ってください。俺も一瞬、筒井さんの言葉に思考が停止してしまったが、ハッとして慌てて口を開く。こちらの製品は、以前の担当の方からもご意見を伺いながら開発をしてまいりました。御社の需要にもマッチしていると聞いております。質疑などあればお答えしますので、ご検討いただけませんでしょうか。検討も何も値段が高すぎるよ。こんな小さい部品だよ。しかも一度に生産できる数が少なすぎる。どうしてもこの質を保つためには手作業で加工を行わなくてはいけないので、生産量はそれが限界になってしまうんです。それでも、機械化された大きな工場で大量生産できる時代に職人の手作業ってバカなんですか？俺の言葉を遮り、筒井さんはそう言って笑い飛ばした。御社は精密機器も扱っていると聞いています。私たちはそれらも踏まえて精密機器に対応できる部品を考えてきました。大量生産できる部品の質では対応できないはずです。はあ？機械の正確さや質にかなうはずがないよ。何言ってんの？自分たちを過剰評価して時代の流れに乗れてないんじゃないの？過剰評価。前担当って誰だったっけ？ああ、斉藤とかいう無能なやつね。辞めたやつの話をされても困るんですけど。はい、みんな解散。会議終わり。あ、ゴミはこっちで捨てておきますね。そう言って筒井さんは試作品をわしづかみにすると、乱暴にゴミ箱へ向かって投げつけた。そこにいた社員さんたちは何も言わず、目を伏せて会議室を出て行き、俺はその場に一人残されてしまう。社長の息子に逆らおうという者はいないということなのだろう。そんなことをぼんやりと考えつつ、予想していなかった冷遇に俺はショックのあまりしばらく呆然と立ち尽くしてしまった。そして我に返ると、工場のみんなと完成させた試作品をゴミ箱の中から拾い上げた。悔しさで溢れそうになる涙を何とかこらえ、俺は会議室のドアを開け、何とか平常心を装い会社を後にした。次の日、同僚たちは期待した顔で俺と挨拶を交わした。しかし、浮かない顔の俺を見て何かあったのだろうとすぐに察したようだった。俺は試作品に関わった社員を集め、例の試作品を取り出しテーブルの上に置いた。みんなには本当に申し訳ない。この試作品のプレゼンは失敗だった。担当者が斉藤さんから新しい人に変わったこと、どんなに説明をしても伝わらず否定されるだけだったということを話した。もう少しアプローチの仕方変えてみるのはどうですか？
そう言ってくれた社員に、おそらく筒井さんは俺たちの試作品に興味がないとは言えず返事ができなかった。あれ、この試作品傷入ってませんか？試作品を手に取った他の社員が怪げそうにつぶやいた。俺はもう隠すことはできないと口を開いた。申し訳ない。新しい担当者は斉藤さんとは全く反応が違ってて否定的だったんだ。言いづらいんだけど、もう試作品は見てもらえないと思う。これは一度ゴミ箱に投げ捨てられて、それを拾ってきたんだ。社員たちがざわついた。きっと俺と同じようにショックを受けているのだろう。他の社員さんたちは斉藤さんと一緒にいた人たちがいましたよね。うん。その人たちもプレゼンは聞いてくれてたんだけどね。新しい担当ってのが社長の息子さんで、あの雰囲気だと彼の意見には逆らえない感じだった。みんなが道を断たれたような虚しい気持ちになったようだった。暗くなった雰囲気なのか、別の社員が励ますように言った。そうですか。これ以上その社長の息子さんを刺激しない方がいいですね。今の取引もあるし、今回は諦めましょう。それに、この製品なら他のところへもきっとプレゼンできますよ。また探しましょう。俺たちは気持ちに折り合いをつけ、今ある仕事を頑張ろうと前を向いた。数日後、意外にも筒井さんから連絡が入った。俺は緊張しながら電話を取る。一度は断られたものの、やっぱりあの試作品に興味を持ってくれたのかもしれないと淡い期待をしたのである。先日はありがとうございました。今日はどうされましたか？先日のプレゼンを聞いて決断したんです。俺の心臓がドクンと跳ね、期待が大きく膨らんだ。そちらの工場から仕入れている製品すべての取引を今月いっぱいで中止します。一瞬にして血の気が引いていくのが分かった。どうして、どういうことですか？お宅のような生産性の悪い工場と取引を続けていることに疑問を持ったんですよ。それで、これからは生産性の高い機械化された大規模工場へすべて乗り換えることにしたんです。こちらの動揺に共感を示す素振りもなく、淡々と話す筒井さんの声が遠くに聞こえた。うちの工場の売り上げの大半は筒井さんの会社が占めている。もし全ての取引を中止されれば倒産確実だ。そんな急な、一度会って話を。ああ、そういうの迷惑なんで。それに決定事項なんで話すことなんてないんですよ。そんなことおっしゃらず、一度だけでも。そんなこと言って取引を再開してもらえるまで粘るつもりでしょ？貧乏工場は考えることがせこいんだから。来たら営業妨害で警察呼ぶんで。そこまで言われては俺もこれ以上何も言えなかった。筒井さんは、それじゃあそういうことでよろしく、と軽い口調で言って電話を切ってしまう。俺はすぐさま社長に報告する。緊急会議が開かれた後、俺はあの試作品を修復し、他社へ営業に駆け込んだ。取引中止までに何とか打開を図ってみようと思ったのだ。しかし新しい取引先はそう簡単には見つからない。連日営業に失敗し、あっという間に月末を迎えた。今日で筒井さんの会社との取引が終わってしまう。どうしたらいいんだ。このままでは。完全に仕事がなくなるわけではないが、工場としては経営が成り立たなくなる。夕刻、この日も最後の営業が失敗に終わり、とぼとぼと会社への帰路につきながら頭を悩ませる。青木さんじゃないですか。その時、不意に声をかけられた。振り向くと、筒井さんの前任者である斉藤さんが明るい笑顔でそこに立っていた。斉藤さん、お久しぶりです。こちらこそ、ご無沙汰をして申し訳ありません。
時間があれば少し話しませんか？そう言って、俺たちは近くの喫茶店に入った。気になってたんですよ。試作品どうでしたか？いや、それが。俺はプレゼンで起こったこと、そして取引が今日で中止になることをすべて話した。そんなことが、実は私が辞めたのにも彼が関わっているんです。斉藤さんは辞めることになった理由を話してくれた。筒井さんの教育係になった斉藤さんは仕事を教えつつ、彼の態度についても注意したことがあったという。そのことで反感を買い、社長にあることないこと吹き込まれた挙句に自主退職に追い込まれたのだそうだ。ひどいですね。まあ、当時は私も落ち込みましたが、あれで良かったと思っています。今はマーケティングの会社に転職しましたし、とてもいい環境で働いています。それは良かったですね。マーケティングか。あ、そうだ。その試作品を他の会社に持ち込まずに自社製品として販売してみてはどうですか？俺がマーケティングの専門家としてサポートします。俺はその話に一瞬だけ迷い、だけど乗ることにした。信頼している斉藤さんの提案ということもあるが、今日で取引中止なので迷っている時間はなかった。早速、社員にも協力を仰ぎ、工場の社長を説得した。そうして試作品を自社製品として販売することになった。マーケティングについては全く知識がなかったが、斉藤さんが何度も工場に足を運んでくれ、俺もそれなりに分かってきた。斉藤さんの会社も協力してくれて、商品のアピールに力を入れることができた。しばらくするとその効果が現れ始め、毎日数件ずつの問い合わせが入るようになる。そして結果として実を結んだのは数ヶ月後のことだった。ある国内屈指の大手メーカーからの問い合わせを受けたのだ。そして大手メーカーは工場の生産品質を気に入ってくださり、とうとう契約にまで至った。これまでの貯蓄も銀行からの融資もつき、倒産も目の前という経営状態からの大逆転である。さらに大手メーカーとの取引が始まったことで、そこから知名度と評判がぐっと上がり、これまでとは比べ物にならないほど他社からの問い合わせも殺到し、工場は大忙しとなった。その年は約20億の売り上げを達成し、とても小さな工場のままでは足りなくなり、今後は規模拡大を予定している。そんな折、工場の評判を聞いたせいか、最近になって俺宛てに筒井さんから連絡が入った。ぜひ会って話がしたいのだという。俺には会いたいという気持ちはなかったが、元は取引をしていた会社を存在に扱う気になれず、指定された料亭へ向かった。そこには筒井さんだけでなく、その父親である筒井社長も同席していた。あの日の筒井さんの態度が嘘のように低姿勢で俺を迎える。どうもご無沙汰しております。お元気そうで何よりです。筒井さんは愛想よく挨拶し、筒井社長は手を差し出した。はじめましてですね。今日は再契約をお願いしたいと思いまして相談に伺いました。どういうことでしょうか。俺は筒井さんの方を見た。筒井さんは罰が悪そうな表情を一瞬浮かべたが、すぐに愛想よく笑う。その後、社長が話してくれたところによると、うちの工場との取引中止後、大規模工場と契約したが、品質が想定よりも悪かったらしい。工場と協力して改善を図ったり、代替品を見つけたりもしたが、満足いくものではなく、顧客からクレームが上がってきているらしい。また、それすらも困難で販売を中止する商品も出ているとのことだ。恥ずかしながら、あなたの会社との契約が切れていることを、私は最近知りました。クレームが相次いでいることも、そもそもそれが原因なんです。本当に困っております。そう言われましても、契約はそちらが。ああ、そうそう。言おうとすると、すぐに筒井さんが言葉をかぶせた。
前に持ってきてもらった試作品だけどね、あの時はタイミングが悪くて契約できなかったんだけど、今なら喜んでさせてもらうよ。何を言っているのだろう。呆れた俺は思わず恨み事を言葉にしてしまった。タイミングが悪く？あの試作品ならゴミだって言ってゴミ箱に投げ捨てましたよね。社長が目を見開くのが分かった。きっとそのことも聞いていないのだろう。それはどういう？いや、違うんだよ。あれは。お前は黙っていろ。青い顔をして言い訳をしようとした息子を一喝し、社長は俺をまっすぐに見た。何があったか話してもらえませんか？俺はあの時受けた仕打ちをすべて話し、さらに筒井さんの教育係だった斉藤さんが自主退職に追い詰められた話も付け加えた。私は社長にも失望していたんです。息子さんにそういう風に教育をしているのだと思っていました。そう思われても当然です。好き勝手させていた私に責任があります。数々の失礼をお詫びいたします。本当に申し訳ありませんでした。そう言って社長は頭を下げ、息子の首根っこを押さえつけて謝罪させた。もう済んだことです。ただ、以前のような信頼は残念ながらもうありません。申し訳ありませんが、再契約はできません。それはそうでしょう。本当に申し訳ない。俺がそう言うと、社長は力なくうなずき、筒井さんは下を向いたまま唇を噛んでいた。俺は一礼し、その場を立ち去った。その後日、斉藤さんから社長から謝罪の連絡があったことを知らされた。青木さんが言ってくださったんですね。すみません。勢い余って、すべて胸につかえていたものを話してしまって。俺も胸のつかえが取れました。おかげで前のように社長と久しぶりに話すことができました。斉藤さんが言うには、社長は息子が社会人としてどれだけやれるかを試すために、あまり口出ししないようにしていたそうだ。だが、それがあだになったと分かった社長は、息子の素行調査をしたという。そして数々の勝手な行動や不正が発覚し、社長は心底失望したそうだ。息子が会社にふさわしくない人間だと判断した社長は、すぐに退職させ、会社から追い出したのだという。そして会社はというと、俺たちの工場と再契約できなかったことが大きな痛手となり、人気商品を販売中止にせざるを得なくなり、現在も業績は悪化しているという。俺も社長には恩義があるから、知り合いの技術の高い工場を当たってみようと思っているよ。そうですか。今はうちの工場も急に忙しくなってきたところなので余裕がありませんが、折を見て社長に話してみますよ。そうか、ありがとう。斉藤さんはキラキラとした笑顔を見せた。本心では俺に再契約を頼みたいと思っているのだろうと思った。斉藤さんってお人よしって言われません？そういう青木さんもでしょ？二人で笑った。その後、工場は忙しさを増したものの、敷地を拡大したり、新しい工員や技術者も迎え、作業量が分散されるようになった。これまでどんなことがあっても、みんなで前向きに取り組めたのは、どこに出しても恥ずかしくない品質の製品を作っているという自負があったからだと思う。その自信さえあれば、こうして何度でも立ち上がれるのだ。どんなに忙しくなろうと、これからも変わることなく質の高い製品を作っていこうと、俺は心に誓うのだった。パシャンと冷たい液体が頬にかかる。そして独特の甘い匂いが俺の鼻孔を刺激した。一泊遅れて目の前の同級生にシャンパンをぶちまけられたのだと認識する。まあ、シャンパンを自分で被るなんて急にどうしたの？いくら高級だからって頭から被ることないじゃない。
自分の仕業を俺になすりつけ、彼女はさも愉快そうにそんなことを言った。高校の時から変わらぬ性格に、俺は怒りと呆れでいっぱいになる。わかりました。今後、御社との付き合いは考え直すことにします。冷静に告げたその言葉に戸惑ったような顔をした彼女だったが、その直後、彼女は己の軽率な行動を心から後悔する羽目になるのだった。俺の名前は神崎智也。大手企業に勤める会社員だ。俺は幼い頃に交通事故で父を亡くし、それからは母子家庭で育った。母は俺と弟を育てるため必死で働いてくれたが、やはり経済的には苦しい日々が続いた。また、そのことを同級生にからかわれることも多く、特に高校の時のクラスメートの斉藤舞からは、ひどい嫌がらせを受けていた。彼女の父は会社を経営していて、その長女として舞は何不自由なく育ったらしい。また舞自身も母親似の勝ち気な美人であったから、同性異性問わず、とてもちやほやされていて、彼女はまるで女王様のようにして振る舞っていた。そして舞が目をつけたのが、貧乏生活でみすぼらしいのに、自分にへつらう態度も見せなかった俺である。当初、舞はクラスで孤立していた俺を自分の取り巻きにすることで、周囲からあんな奴にも優しいなんてさすがだ、と周囲から持ち上げられる算段だったらしい。だがあいにく、俺は彼女に従うことはなかった。そして、それが舞のプライドを痛く傷つけたようで、直後から俺に対する嫌がらせが始まった。体操服や上履きをゴミ箱に捨てられるなどはしょっちゅうだったし、ほぼ白米で埋め尽くされたおかずの少ない弁当をクラス中で笑い物にされた挙句、目の前でひっくり返されたこともあった。俺は当時から体格も良く背も高かったため、きっと本気を出せば舞一人くらいどうにかなったのだと思う。だが俺は自分が彼女にやり返すことで、同じ高校の2学年下にいる弟が巻き込まれることを恐れ、黙ってその仕打ちに耐えていた。また、高校卒業後は地元の機械工場に就職することが決まっていた俺を、彼女は、工場なんて貧乏人らしくていいと思うわ。などとせせら笑い、最後まで馬鹿にしていたのだった。そういったこともあり、学生らしい思い出などもなく、高校を卒業した俺だが、それでも就職先では必死に働き、また、その頑張りが認められて、先輩たちからも可愛がってもらえた。さらに俺はいくつかの資格を取得するため、昼は工場で働き、夜は専門学校で勉強する日々を送った。体力的にはきつかったが、資格も無事に取得でき、また働きぶりがいいということで、トントン拍子に出世。そして、高校を卒業して10年が経った頃、俺の挙げたレポートが機械工場を運営する本社の人間の目に留まり、本社へと引き抜かれることになったのだった。本社での仕事は工場とはまた違った苦労もあったが、幸い俺はそこでも周りに恵まれ、支えられ、助けられながら業務に邁進することができた。おかげで仕事面で認められることも増え、その中で妻と出会い、幸せな家庭を築くこともできたのだった。はあ、こういう場はあんまり得意じゃないんだけどな。周囲を見渡しながら思わず独りごちしてしまう。本日は俺が勤務する企業の親睦パーティーが行われていた。会場は名の知れた高級ホテル。主要な取引先やその同伴者の他にも、来期の主だった人事異動がそこで大々的に発表されるため、役職付きの社員やその同伴者の参加が許されていた。それだけに気を使う相手も多い。パーティーは歓談の時間となっていて、俺はグラス片手にあちこち挨拶をして回っていた。
そして主要な挨拶回りを終え、人心地ついたとき、そばのテーブルに空のグラスが放置されているのが目に入った。ホテルの従業員を呼ぼうとしたが、彼らは息つく間もないほど忙しそうである。ちょうど自身のグラスも空になっていたため、それなら、と、俺は放置されていたそれらのグラスも一緒に会場奥のバーカウンターまで片付けに行くことにした。だが、両手に空いたグラスを持って歩き始めた。その時。あら？もしかして、神崎くんじゃない？背後から甲高い声がかけられたのである。どことなく聞き覚えのあるその声に、俺が振り返ると、そこには派手なパーティードレスで、ふくよかなその身を包んだ見覚えのない女性が立っていた。この場にいる大体の人間は、俺のことを肩書きをつけて呼ぶ。したがって、そう呼ばれなかったということは、会社つながりの知り合いではないということだが、こんな派手な女性、知り合いにいただろうか。いぶかしく思いながらも、俺は会釈した。すると、眼前の女性は、俺の瞬順を敏感に察したらしい。相手が自分を覚えていないことを不快に思ったのか、彼女は即座に唇を尖らせる。やだ、覚えてないの？ほら、私よ私。高校でクラスが一緒だったじゃない。斉藤舞よ。ああ、今は結婚して、大平になってるけどね。ああ、斉藤さん。正直、俺は驚いてしまった。悪印象しかない彼女ではあるが、それでも高校の時は、近隣学校からも一目置かれるほどの美人だったのは本当である。だが、あれから30年弱の歳月が経ち、彼女はすっかり様変わりしていたのだ。まず、全体的に倍ほどの肉がつき、年齢のせいか、その肉が下へたるんでしまっている。さらに、元の土台は変わっていないのだろうに、ギラギラと浮ついた厚化粧と、それでも隠しきれない傲慢さが、彼女を悪い意味で年齢不詳に見せていた。けれど彼女は、たじろいた俺の様子を勝手にいい方へ勘違いしたらしい。へへ。私があんまり綺麗になってるから気づかなかったのかしら。まあ、あんたがびっくりするのもわかるわ。よく言われるもの。とても40半ばには見えないって。それは多分、褒め言葉ではない。そうは思ったが、俺は懸命に沈黙を貫く。そして舞は、俺が昔のように無抵抗なことに気をよくしたようで、耳に触る声でペラペラと喋り始めた。今日ね、私の夫がこのパーティーに参加してるのよ。で、妻である私もぜひって言われて、このドレスも夫が買ってくれたの。高級ブランドの一点物よ。って言っても、貧乏にはわかんないか。ふふ、と上品ぶって微笑まれたが、口紅が塗りたくられたその唇の端から意地の悪さが滲み出てしまっている。すると、舞は俺の全身をしげしげと眺め、それから耐えきれなくなったようにして、声を上げて笑い始めた。っていうか、あんた、この年で未だにホテルの雑用係とかやってんの？何それ、ウケるんだけど。貧乏人にぴったりのあの工場はどうしたのよ。ははは、まさか、クビになったわけ？両手に空のグラスを持っている姿を見て、何やら勘違いをしたらしい。会場の片隅に響く彼女の笑い声に、近くにいたパーティー参加者が不快そうに眉を潜めている。この年で女子高生のような言葉遣いをする前に辟易しながらも、俺は早く解放されたくて、さらに黙っていることにした。すると、そんな俺の態度に鼻白んだ様子で、彼女は別の話題を口にする。そうそう。私の夫、主催企業の取引先に勤めてるの。課長なのよ。それも将来有望だからって、このパーティーにも招待されて。へえ、そうなんだ。そして、聞かれてもいないのに、
その企業の名を口にした彼女に、俺は初めて返事らしい返事をした。だが舞は、それを俺からの羨望だと受け取ったようだ。すごいでしょ。工場さえクビになるような仕事のできないあんたとは違うのよ。そうして、また高笑いを響かせる。彼女は俺が黙っていると、いつまでも好き勝手なことを一方的に言い募ってきた。実に不愉快極まりなく、眉根を寄せてそのことをアピールしてみたが、そんな表情すらも彼女は嬉しそうに見てきた。ちらっと時計を見ると、この後の予定の時間が迫っていた。そろそろ準備を始めなければと、彼女との話を切り上げようとした。しかしその時、友也と俺を呼ぶ声とともに、俺の同伴者ということで、パーティーに参加していた着物姿の母と、それからスーツを身にまとった弟が姿を現す。あなた、そろそろ時間じゃないの？言いながら、母は前の方を見やり、おっとりと首をかしげた。お話のお邪魔をしてごめんなさい。神崎智也の母です。あなたは？すると舞は、俺の母の着物をじろじろとぶしつけに見合った後、ふんと鼻を鳴らしながら、不機嫌そうに顎をしゃくる。私、智也くんの高校の同級生で、斉藤。今は、大平舞って言います。斉藤？あの斉藤舞さん？弟も学年は違うが、同じ高校に通っていた。だから、何かと噂の的だった彼女のことを、名前くらいは知っていたのだろう。そして、空気を読むのがうまい弟は、とっさに、俺は智也の弟です。俺も兄と一緒の高校にいたんで、美人の先輩がいるって話題でした。と、愛想笑いで場をつなげた。へえ。あら、そう。まあ、私ってどこにいても目立つから、しょうがないわよね。口元が引きつっている相手の様子を見れば、お世辞だということがすぐにわかるのに。幸か不幸か、それには気づかず、舞はまんざらでもない風に、弟へ流し目を送りながら、そんなことを言う。だが、それもつかの間。彼女はつけまつげに囲まれた、その目元を刺激的に細めると、じろり、と、いたぶるように俺を見た。ねえ、なんでこのパーティーにあんたの家族がいるの？ここ、招待客以外は参加不可だったはずよ。もしかしてあんた、スタッフだからって、こっそり自分の家族を参加させたの？信じられない。と、舞が大げさに肩をすくめる。そして彼女は、不快げに母と弟を見やり、続けた。何よ、招かれざる客のくせして、友禅の着物なんか着ちゃって。見え張ってレンタルでもしたの？ははは、ばっかみたい。それにあんたの兄弟なだけあって、こっちの弟も頭悪そうだし。俺の同級生とはいえ、初対面の相手からの突然の罵倒に、母も弟もあっけに取られている。実際は、彼女の失礼さに驚きすぎて声も出ないのだが、二人とも俺同様に言い返してこないと判断したのか、舞は勝ち誇ったかのようにして笑った。自分のことは何を言われてもいいが、家族のことを馬鹿にするのはさすがに許せない。俺は苛立ち混じりに反論する。それはいくらなんでも失礼すぎるよ。母の着物は俺が誕生日にプレゼントしたものだし、第一、母も弟も正規の招待を受けている。事情も知らない人にとやかく言われる筋合いはないよ。あくまで口調は冷静に、けれどそれなりの圧を持って俺は彼女を見つめる。すると舞は一瞬おじけづいたように肩を震わせ、それから動揺した自分をごまかすかのように目を見開いて俺を睨みつけてきた。そして直後、パシャンと冷たい液体が頬にかかる軽い衝撃、そして独特の甘い匂いが俺の鼻孔を刺激した。一拍遅れて目の前の同級生にシャンパンをぶちまけられたのだと
認識する。顎からポタポタと落ちるシャンパンの雫がスーツの襟をみっともなく汚していく。母が小さな悲鳴を上げ、手元のハンカチで俺の顔を拭ってくれた。弟も慌てて従業員にタオルを頼んでいる。そして、こちらの騒ぎに気づいた参加者が何事かと振り返る中、舞だけは得意げな顔をして場違いに微笑んでいた。まあ、シャンパンを自分で被るなんて急にどうしたの？いくら自分じゃ買えない高級品だからって頭から被ることないじゃない。もう、これだからバカな貧乏人は困るわよね。舞はニヤニヤと口元をつり上げながら、お騒がせしてごめんなさいね、などと周囲に向かって会釈する。俺は母のハンカチを借りて、ざっと濡れた顔を拭うと、思わず小さくため息を漏らした。何よ、貧乏人がこの私に何か文句でもあるの？だいたい、いくら雑用係だからって、貧乏人にこんな豪勢なパーティー似合わないのよ。勝ち気な顔で俺を睨む彼女。だが俺は、その波に釣られることなく、淡々と答える。よくわかりました。残念ながら、大平さんの会社とは縁がなかったようで。俺の言葉の意味がわからず、舞が怪訝そうな表情を浮かべる。その時、壇上に弊社の会長が姿を現した。それに伴い、周りも静かになる。舞もしぶしぶながら口を閉じた。そうして俺はハンカチを母に返すと、そっとその場を離れたのだった。その間も挨拶は進み、会長が締めの言葉を口にする。では、私の挨拶はこの辺で。会場が拍手に包まれる。そしてそんな中、壇上の会長が、神崎くん、と俺の名を呼んだ。あらかた拭ったとはいえ、俺は髪もスーツもびしょ濡れのままだ。壇上に上がったこちらのその様に、近くの参加者が驚いたようにしてざわめいている。だが俺は構うことなく、会長からマイクを受け取り、一礼して話し始めた。高い場所から失礼します。今春より弊社の統括部、部長を拝命いたしました。神崎と申します。すみません。先ほど熱烈な昇進祝いを受けまして、このようなありさまで。俺のおどけた物言いに、先ほどの騒ぎを知らない参加者たちからは小さな笑いが起きる。場の空気が和んだのを察して、俺は笑顔で続けた。私は幼くして父を亡くし、それからは母が女手一つで私と弟を育ててくれました。今まで本当に様々な苦労がありました。けれどその度、私は同僚や上司、そして家族に助けられ、今に至ります。会場の奥の方には母と弟の姿が見える。先ほどの件もあり、心配そうにこちらを見つめる母へ、大丈夫だと頷くと、それを察したらしい弟が笑顔で手を振ってくれた。弟は大学を卒業後、俺の後を追いかけるようにして同じ会社へ就職した。大学で学んだ機械工学の技術を活かし、今は開発プログラミングの主力の一人として活躍している。私はこんな時勢だからこそ、人と人との助け合い、支え合いが大切なのだと、そう思っています。これからは私自身が率先して周囲を手助けできるよう、より一層精進していく所存です。そう言い終え、俺が頭を下げると、その後に大きな拍手が続いた。そして壇上を降りた俺のもとに、見覚えのある男性と、それから気まずげに顔を引きつらせた舞が近づいてくる。先に男性が俺へ頭を下げてきた。神崎さんとは何度かお会いしておりますが、改めてご挨拶をと思いまして。昇進おめでとうございます。そのお年で統括部部長とは、さすがは神崎さんと弊社でも話題になっておりますよ。そう丁寧に言われるも、俺は目の前の彼ではなく、その隣に唇を尖らせて突っ立っている舞へと視線を流す。
それに気づいたのか、不思議そうな顔をしながらも、大平さんは彼女を妻だと紹介してきた。それに俺は一転、大平さんに笑顔を見せて口を開いた。ええ、よく存じ上げております。実は、奥様とは高校のクラスメイトでして、それに、先ほどもこうして熱烈なお祝いをしていただきました。え？その答えに、大平さんが驚いた顔で、俺を、それから妻を交互に見つめる。だが、彼が何かを言う前に、俺は穏やかな小姉のまま先を続けた。残念ながら、奥様には助け合い、支え合いの精神があるとはとても思えません。大平さんには悪いですが、御社とは今後のお付き合いを考え直させていただきます。それだけを告げると、俺は着替えて参りますので、と言い置き、きびすを返した。背後では、自身の妻に詰め寄る大平さんの声が響いている。それからどうなったのか、俺が会場に戻る頃には、大平夫妻の姿はもうなかったのだった。あのパーティーから1週間ほどが経った。新しく統括部部長となった俺は、分刻みのスケジュールをこなしている。そこへ、大平さんからのアポイントメントが入った。どうやら妻に事情を聞いたらしく、一度謝罪したいとのこと。ロビーの一角にて、大平さんは、しきりにこちらへ頭を下げていた。この度は本当に、妻がご迷惑をおかけいたしまして、誠に申し訳ございませんでした。あれから、妻とは離婚しました。え？付け足されたその情報に、俺は思わず目を向く。前については今後、あのようなことがないように、釘を刺してもらおうとは思っていた。だが、さすがに離婚しろとまでは言っていない。すると、大平さんは力なく首を振る。そして、小声で事情を話してくれた。離婚の主な原因は、別のことにあるのです。曰く、結婚当初から彼女には、浪費癖があり、すでに何度か注意をしていた。だが、どれだけ注意しても、彼女の散財は収まらず、夫婦の貯金まで使い込んでいたことが発覚。それでも子供のためを思って我慢していたが、今回のお礼の一件で、芋づる式に彼女の昔の悪行を知ることとなり、もう感化することができなくなったとのことだった。また、大平さんも今回のことで降格が決定したとのこと。背中を丸め、1週間前に比べてげっそりと痩せた肩を震わせながら、どうか弊社との取引だけは続けてください、と口にする彼へ、俺はうなずく。わかりました。大平さんも災難でしたね。どうか体だけは大事になさってください。今回の件は彼が悪いわけではない。高校時代の俺と同じく、彼は斎藤舞という人間の被害者である。どうか彼が立ち直ってくれますように、と俺は思わずにはいられなかった。その後、離婚された舞は、今回の話を知ることとなった彼女の親にも感動され、パートで食いつなぐ極貧生活を送っているらしいと、俺は風の噂で聞いた。この年で今まで甘えて生活してきた彼女には相当辛いだろうが、自業自得なので同情する気にはならない。さて、舞の噂を聞いてから1週間が過ぎた。今日は母と弟、そして弟の妻と姪っ子2人、さらには俺と俺の妻と子供、みんなで話題のレストランへ食事に出かけている。俺の昇進祝いという名目であったが、本当は母の誕生日をサプライズで祝うためであった。お誕生日おめでとう。店からは特別メニューのケーキが提供され、俺たち夫婦からはあの着物に似合う帯留めを、そして弟夫婦からは普段使いできるシルクのスカーフをプレゼントした。ありがとう。母が目を潤ませ礼を言う。けれどそれに俺は首を振った。こちらこそ今まで本当にありがとう。
母さんがこうして元気でいてくれることが、俺たち何より嬉しいからさ。俺の言葉に母をはじめ、家族がそれぞれ満面の笑みでうなずいている。その笑顔に胸が温かく、幸せな気持ちで満たされる。大切なこの笑顔を守れるよう、これからも自分にやれることを精一杯頑張っていこうと、俺は改めて心に誓ったのだった。